我が敵を撃て。
傷を癒したまえ。ここまでか。そこだ。死んで終わったみたいだね。なかなか手応えのある連中だったな。どんなやつだ。とりあえずこれでバル。よし、このまま一気にバルディア城へ向かおう。どうだいエルヴィン、オイラのこと見直した？数百年の昔、光の末裔たちが治めていたバルディアの地。伝説と化した古の城は湖の底で静かに眠りについていた。このバルディア城の奥の祭壇に伝説の秘剣ラングリッサーが収められている。
バルガス様。そんなことが。おめでとうございます。ごめんなさい。だが、もう、エミリア、お嬢さん。エミリア。わかるのかしら。笑ってるみたい。レオン様。まさか湖にそれで、ラングリッサー。中央の祭壇に。じゃあ、早くと。どうやらそう簡単にはいかないようだぜ。あなた方に、ラング、レオン様。そうか。レオン様。私はいかがいたしましょう。攻勢に出ましょう。わかりました。援護はオイラに任せて。かの者の剣となる。聖剣ラングリス。かの者に、風のごとき感想。ジェシカ殿、あの聖剣は光の末裔しか抜けないと。ならばラングリッサーを抜くよりも先に全力でエルウィンを倒しましょう。そうすればいつでもラングリッサーを抜くことができます。いいえ、私の記憶。まさか彼の持っている異国の剣が、もし本物ならば、彼も光の末裔の一人です。ならば彼らより。その通りです。私が。はっ